これより後半戦に入ります。広島のキックオフにより再開、試合再開です。プレーナンバー3-1、広島キックオフ、キッカー8番、アイランズリターン、リターナー26番、アイランズ陣23ヤード付近でアドバンス。ここからのアイランズ攻撃となります。プレーナンバー3-2、アイランズ自陣23ヤードからファーストダウン10。中央へのランプレー、キャリア21番、ゲインは1ヤード。プレーナンバー3-3、アイランズ自陣24ヤードからセカンドダウン9。ランニーバック26番、トスを受け左オープンへのスイッププレー。しかしこれは広島がチャージし、約1ヤードロス。プレーナンバー3-4、アイランズ自陣23ヤードからサードダウン10。ランニーバック26番、ピッチプレーのボールをジャグル、自ら抑えておりますがロスしております。フォースダウンとなります。プレーナンバー3-6、アイランズフォースダウン、パント、パンター10番。このパントは自陣出せず、45ヤード付近でボールデッド、攻守交代です。プレーナンバー3-6、広島相手陣48ヤードからファーストダウン10。パス不成功。クォーターバック3番、ワイドレシーバー11番へのパスでしたが、11番キャッチミス、セカンドダウンに変わります。
プレーナンバー 3-7 広島、相手陣48ヤードからセカンド運転。ランニーバック27番ハンドオフから右を2タックルを狙いましたが、ゲインは1ヤード。プレーナンバー 3-8 広島、相手陣46ヤードからサードアンウェイト。クォーターバック3番パスを投じようとしましたがスクランブル、ゲインはしておりますがフォースダウンに変わります。プレーナンバー 3-9 広島フォースダウン5パントフォーメーション、パンター7番ハイランズ1番これをフェアキャッチ、自陣2ヤード付近からの攻撃と変わります。攻守交代。プレーナンバー 3-10 ハイランズ自陣3ヤードからファーストダウン10。ランニーバック23番ハンドオフから右を2タックルを駆け上がり約7ヤードのゲイン。プレーナンバー 3-11 アイランズ自陣10ヤードからセカンドダウン3。ランニバック21番トスを受け左オープン展開、しかしここでイエローフラッグ反則が発生しております。ディフェンスの反則です。しかしこの反則をアイランズは取りません。したがってプレー有効で大きくゲインファーストダウン。プレーナンバー 3-12 アイランズファーストダウン10ボールオン自陣35ヤード。はい、ランズファーストダウン。クォーターバック10番リードオプションから自らキープ、中央切り上がりファーストダウン獲得です。ここでウォーターブレイクです。Yeah.
プレーナンバー 3-13 アイランズ自陣45ヤードからファーストダウンテン。広島ナイスディフェンス。アイランズランプレーを超えました。キャリア26番。しかしこれはチャージにより約4ヤードのロス。プレーナンバー 3-14 アイランズ自陣42ヤードからセカンドダウン13。ドロープレー、パスに見せかけたランプレー。キャリア26番、約5ヤードのゲイン。プレーナンバー 3-15 アイランズ自陣47ヤードからサーダウン8。ランニーバック23番、トスを受けての右オープンへのスリープレー。しかしこれはほとんど原因なくフォースダウンと変わります。プレーナンバー 3-16 アイランズフォースダウン7、パントフォーメーション。パンター10番、このパントシャンク。広島陣30ヤード付近でアウトオブバーンズ。攻守交代です。プレーナンバー 3-17 広島自陣38ヤードからファーストダウン10。ここでホイッスル。オフェンスの反則です。リレーオブザゲーム、遅延行為による反則です。オフェンスは制限時間内に始めなければいけません。5ヤード抜退しファーストダウンやり直しです。プレーナンバー 3-18広島自陣33ヤードからファーストダウン15。クォーターバック3番、パスを投じようとしましたがスクランブル。しかしカバーされ約ゲインは3ヤード。プレーナンバー 3-19 広島自陣36ヤードからセカンドダウン12。パス成功。クォーターバック3番、ワイドレシーバー5番にパスを通し約6ヤードのゲイン。
レーナンバー 3-20 広島自陣43ヤードからサードダウン6、失礼、42ヤードに訂正します。パス不成功。クォーターバック3番ワイドレシーバー7番へのパス、しかしこのパスは通らずフォースダウンに変わります。プレーナンバー 3-21 広島自陣42ヤードからフォースダウン6、パントフォーメーションを選択。パンター7番、このパントコントロールよくアイランズ陣13ヤード付近でボールデッド、攻守交代です。プレーナンバー 3-22 アイランズ自陣13ヤードからファーストダウン10。中央へのダイブプレー、キャリア21番、ゲインは1ヤード。プレーナンバー 3-23 アイランズ自陣14ヤードからセカンドダウン9。中央へのランプレー、ゲインは約2ヤード。キャリア23番。ここで第3クォーター終了です。第3クォーター終わりまして、広島ホークス0点、クラブアイランズ0点、攻守方向入れ替え、第4クォーターに移ります。第4クォーターはこれまでの得点の奪い合いに加え、時間を奪い合う戦いが始まります。